として使うことが、そういったコミュニティが密なところで使われる、方言が使われやすいということがあるかもしれないと思いました。No, you're drinking. No, you're drinking.